聞く、海の始まり、目黒ハスと恋人役の有村架純に、羨ましすぎる、SNS 騒然、旧ジャニタレとの共演が相次ぐ謎。7月期放送の月9ドラマ、海の始まり、フジテレビ系に、有村架純の出演が決定した、海の始まりは目黒蓮主演で、親子の愛をテーマにした家族の物語。有村と目黒の共演は映画、月の満ち欠け以来2年ぶりだ。今回のドラマも恋人同士。月の満ち欠けでは有村と目黒は道ならざる恋に落ちる二人を熱演したが、今回のドラマも恋人同士の役ということで。ネット上では、こんなに何度も目黒ハスと共演できるなんて、有村架純になりたい、有村架純が羨ましすぎる、などと羨む声が噴出している。有村さんが羨ましがられるのは、何も目黒さんとの共演が二度目だからというだけではありません。実は彼女には旧ジャニーズ、現、スタートエンターテイメントのメンバーと浅からぬ関係があるんです。一番新しいところでは、2023年12月にキング&プリンス、高橋海人との熱愛を、ニュースポストセブンが報じました。高橋さんとは、交際を始めて3年になるみたいですね。